私は競輪選手、今日はニャンプラインの練習に来たのである。前回のあらすじ怖かった。今回はパート2ぶち当てたんでいきなりレースから行っちゃうよ。今日車検はこれ潰し3467サレンタインボクサー戦士、お戦士、お戦士入場。岡山森安さん、これ女子がスタッフさんやってらっしゃる。以上7名。あらあらあら、うるわしき女子がやってらっしゃいますよ。なんつったの、なんつったの今。でもそんじょそこらの女優より声が出てて腹式呼吸ができてていいと思います。ちなみになんですけれども、女優という言葉は差別用語です。私たちの世界では差別になってしまいますので、女性の方に対しても俳優と言いましょう。今の方を差別したわけではありません。バカにもしておりません。声が出てて腹式呼吸ができてていいなと思いました。ただいまより発送いたします。発送いたします。構いなさい、構いなさい、あんたたち早く。それではご唱和ください。慶応学系発の無事に帰ってきてね。はい、てな感じで二分割動画になるまで座長が実況をかましちゃう。実況をかましちゃうけど、さっきの女優のくだりに戻りたいと思う。女優という字を漢字で書いてください。そう、女が憂いていると書くんです。そう、女が憂いていると女だけっていう意味になってしまうんですよ。だって男の人を男優って言いますか。男優って言いませんよね。テレビで活躍とかしてる、舞台とかで活躍してる男の方を男優とは言いませんよね。男優って言うとあっちの方になっちゃうじゃないですか。いやん、あはん、うふん。とにかく何が言いたいかと申しますと、女性のことも俳優というのが本当の正しい意味なのでございます。俳優という字を書いてみてください。俳優という字は人弁にあらず、人弁に憂いている。そう、人にあらず、人より憂いているから俳優というのであります。ですから女性も男性もひっくるめて俳優なのです。こんな名言もございます。かの名優西田敏行はこう言いました。僕は役者だから俳優にはなれないんだよね。この意味がわかる方はかなり芝居を勉強してきやがったら名乗り出ろ、名乗り出ろってな感じでレースに戻りたいと思います。さあ、無駄な話をしていたら何周なのか全くわかりませんけれども、先頭は先導員さんでございます。1番さん、5番さん、4番さん、2番さん、6番さん、3番さん、7番さんと続いております。私が買った、私が購入した3連単ボクサー3467でございます。3467、先頭から参りましょう。1番さん違います、あなたではございません。続きまして5番さん、あなたでもございません。4番さんいいですよ、そのままでお願いいたします。その後ろに2番さん、あなたも違います。その後ろに6番さん、あなたです、そうです、あなたです。その後ろにお二方、そうです、あなたたち、お二人方もぜひね、前の方に来てちょうだい、来てちょうだい、前の方に来てちょうだい。2分割はいいって、あ、なったった。3番手です。てなわけで6番手、3番の古谷ですが、その古谷が上がってきました。7番の阿久津周がその後ろからです。3番7番と関東両者、残り2周半ばです。上がった3番古谷が先頭、7番の阿久津が2番手、外から4番の工藤文彦、工藤が抑え込んで上がってきました。さあ、関東勢抑え込んだ。4番の工藤が先頭です。2番手は2番の近藤、6番の森安正夫です。岡山トリオですが、インコース1番の須藤が番手に絡んできました。さあ、2番手は1番2番と並走状態やり合って、後ろ3番の古谷がどこから来るんでしょうか。さあ、先行は4番の工藤、2番手まだ決着つきません。1番2番とやり合っております。インコース1番の須藤ですが、ここで2番の近藤は交代だ。後ろからさあ、古谷のまくりが飛んできました。マーク7番の阿久津もつけている。3番7番と関東両者のまくり、4番の工藤をここでさあ捉えていきます。3番の古谷が先頭、マーク7番の阿久津直線に入りました。古谷まくって先頭だ。1着でゴールインです。3番古谷と7番の阿久津、3番7番関東両者のまくり。レモンジュースってないんや、提供。
送は8月25日をもって終了いたしました。え、今後レモンジュースのレモンジュースって言っちゃって、え、とにかくレモンジュースがあったっていうこと、ここに冷水のところに、どういうこと、私が運が悪いの、もうレモンジュースは飲めないというのか。そんな、小田原競輪場のオレンジジュースは美味しかった、慶応閣のレモンジュースは飲めへんというのか。ちくしょう、もう2階に行ってやるね。でも私はエスカレーターには登らない、階段を使ってやるからな。おばちゃん、もつ煮ちょうだい。売り切れだそうです。売り切れ、わしのこの小銭入りに入ってる小銭を使って、なんかもっとうまいもん食うてやるよ。もつ煮が食えないんだったら何がいいかなと思ってフラフラついてたら、そこに何かがあるさ、いなり寿司にフランクフルト、からし、ケチャップつけて、てなわけで8です。あっちのところに行くにはどうしたらいいんじゃろうか。そっか、金を出せばいいのか。金か、結局世の中金か、金なのか、ちくしょうめ。電車が通ってるよ。電車の音結構うるさいよね、これね。それでは発送いたします。皆様またご唱和ください。いかないんだね、その前に結構距離があると思うんですよ。この映してるところ、見てください。ここがね、こうやってもう行っちゃダメよってこうなっちゃってるんですよ。だから、あ、行っちゃってる、もう行っちゃってる。あ、船頭員さん怖い人じゃない。行ってらっしゃい、あんたたち無事に帰ってきてね。それでは二分割動画まで座長が実況しちゃう。はい、私が購入したのは三連単ボックスの1367、そうです、6番さんが前の方に来てくださいましたら満車券は確実でございます。そんなわけで今先頭から見てまいりましょう。先頭はもちろん先導員さん、その後ろに2番さん、1番さんと思ったら4番さん、その後ろに4番さんの後ろに3番さん、その後ろに5番さんと6番さんって言おうと思ったら7番さんがなんかぐちゃぐちゃしてます。皆様もう1周目からちゃんと成立してもらえませんでございましょうか。そんなことを言っていたら1周目が終わります。今7番さんが先頭に行こうとしております。っていうか、この競輪場電車の音が結構うるさいのでボリュームをちょっと上げておりますので、皆様うるさかったら音量を下げてくださいませ。そしてこんだけ離されております、ソーシャルディスタンス、ソーシャルディスタンスでございます。さあ先頭から見てまいりましょう。見えません、遠くて見えません。この時はどうするか、そう、脳内で妄想するのです。三連弾ボックス1367を買っております。今6番さんが先頭にいるんじゃないのかと、6番さん、7番さん、3番さん、1番さんが連なって先頭にいるんじゃないのかと妄想するのでございます。妄想した時に戻ってきているのは7番さんでございました。私の夢はもう崩れておりますけれども、レースはこれからでございます。全然今この状態はサイクリング、やっほいやっほい状態でございます。先頭は7番さん、かすかに見えます。先頭は7番さん、その後ろに2番さん、ぜひ後ろに下がってください。1番さん、そのままで、4番さんも後ろに下がってください。その後ろに3番さん、そのままでいいですけど、もっと前の方に行きましょう。その後ろに、5番さんはもちろん後ろに下がってください。一番後ろに6番さんと思ったら、二分割動画でプロの方にもお任せいたします。7番の吉武慎太郎、そして2番の室井健一です。この辺が四国の2人、3番手から庄司がアクションを起こしていきます。一旦前に上がった1番の庄司、外から3番の金がタイト、金が上がって先頭です。西川近行と6番の安藤、九州勢、外を7番の吉武慎太郎です。さあ吉武上がってきました。現行3番の金が踏んでおりますが、ここは下げて3番手。さあ後ろから1番の庄司あたりもそれぞれとインコース上がってくるんですが、これで3番の金がさあ2番手の内あたり、先頭は7番の吉武慎太郎です。2番手2番の室井健一です。7番2番と四国の2人、3番の金がいい位置か、3番手を取っている。5番の西川その後ろ、後の後ろは1番の庄司が5番手にいる。後ろ4番6番です。3番手から3番の金がまくったんですが、2番の室井が牽制していきます。まだ3番金がも粘っておりますが、ちょっと緩んだか直線に入りました。7番の吉武先頭だ。2番手から2番の室井健一、大外1番ですがどうか。